さんこんにちは。今日は2021年今年最後のストッキングデビューになります。私も1年サランチャンネルを見てくださった皆様、本当にありがとうございました。はい、そして今日はこちらのグリーンのニットワンピースを着ています。そして今日はこちらのお洋服に合わせて、じゃーん、レックスギフト、こちらの黒いストッキングを合わせていきたいと思います。こちらは以前にもこのシリーズのベージュを履いたことあると思うんですけど、パンティの下着のデザインがもうすでにここに印刷されているので、ストッキング1枚でも大丈夫なものになります。そう、黒は初めて履くので、どんな感じになるかちょっとサラもまだわからないんですけど、履いていきますね。よいしょ。ちょっとこれも下着がいらないのでちょっと脱いでいきたいと思います。はい、履けました。すごく綺麗な黒です。でこのここのパンティの部分はこんな感じで結構綺麗なデザインが施されていました。で、お尻の方にちょっと見えない、お見せできないんですけど、お花の模様がここについてて、ちょっと派手な感じはあったけど、すごく可愛かったです。この透け感も、ジューデニールなのでとても綺麗にちょうどいい感じの透け感だと思います。かわいいそう、ここがすごくかわいいデザインで、もうちょっと伝わるかな、このここまでこういうお下着のラインがなんて言うんだろう、施されているので、とっても可愛いし、なんだろう直履きしてるので結構なんか快適かなちょっと恥ずかしいけどはい、本日はこちらのニットワンピースに合わせて、こちらのレックスギフト、中国製かなの、パンティがいらない
クロスキング、こちらをご紹介しました。よいしょ。で、もう年末なのできっと皆さんお忙しい時期かと思いますが、あ、でももうのんびり、皆さんお休みでのんびりしてる方が多いかな今年も1年本当に見てくれた皆様に感謝しています。来年もどうぞよろしくお願いします。それでは良いお年を良いお年をでいいんだっけ、はい風邪ひかないようにしてくださいね。それではまたね。